君にもし心たがわば祭らなる鏡の神をかけて誓わん。この和歌は我が輩の偽らない感情がうまく表現できたと思います。と源は笑顔を見せた。すべてのことが調子外れな田舎武士に変化などをする気にはなれないのであったが、娘たちに歌を詠めと言うと、私などお母さんだってそうでしょう。自筆している体よ。こう言って聞かない。おとどは興味のない変化をやっと出まかせ風に言った。年を経て祈る心の互いなば、鏡の神をつらしとやみん。宣告からの気味悪さにおとどは震え声になっていた。お待ちなさい。そのお返事の内容だが、源がのっそりと寄ってきて、腑に落ちぬという顔をするのを見て、おとどは真っ青になってしまった。娘たちはあんなに言ったものの、こうなっては気強く笑って出て行った。それはね、お嬢様が世間並みの方でないことから、母がご縁の成立した時に、恨めしくお思いにならないかということを、もうぼけております母が神様のお名など入れて変に読んだだけの歌ですよ、とこじつけて聞かせた。正解したところで求婚者へのお愛想の歌なのであるが、ああもっとも、もっとも、とうなずいて、源は技巧が達者なものですね。我が輩は田舎者ではあるが、先民じゃないのです。今日の人でも大したものでないことを我が輩は知っている。軽蔑してはいけませんよ、と言ったが、もう一首歌を作ろうとしてできなかったのか、そのまま帰っていった。